はい。
練習しております。アンチエイジングを目指してます。じゃあ行きましょうか。はい、1曲目おもちゃのジャジャジャです。これはね、すみません、作詞野中昭之、作曲星部信義っていうものかな、が作られて、最初の音楽よりも後にリメイクされて NHK の幼児番組で扱われてある大ヒットしまして、今はもう日本の歌100選に選出されている童謡になってます。
名花です。これは春のうららの隅田川じゃなくて、沖縄の喜納昌吉さんが作詞作曲された曲で、この方は音楽家でもあって平和活動家でもあるので、この花という曲に、まあ、全ての仏器を楽器に持ち替えて全ての人の心に花を咲かせましょうという気持ちを込めて作られています。では参りましょう。
気に入ってるんです。貝真平国境区名貝真平です。もう皆さんこれはご存知かもしれませんけど、オアフ島にある火山で、19世紀にイギリスの政府たちがこの山に登った時に、火口付近の礁石が光るのを見て、ダイヤモンドと間違えてダイヤモンドヘッドと命名したそうです。歌詞の中身は、ダイヤモンドヘッド、ワイキキビーチ、タピオラニ公園、この3つはもうこのオアフ島の中でも素晴らしい最高の景色だと歌われています。では参ります。ミルキーウェイさん、ありがとうございました。また次の機会よろしくお願いします。また癒しの音楽届けに来ます。よろしくお願いします。午前の部以上とさせていただきます。ほんで1時20分から昼の部始まりますんで、その間休憩とさせていただきますんで、また昼からでもぜひ行ってくださいね。よろしくお願いします。